こんにちは、こんばんは。本日の商品紹介はステッドラーの消しゴムですね。マルスプラスチックの限定カラーの紹介になります。では行ってみましょう。でこちらの商品なんですけれど、2020年の7月に発売された商品で、定価が150円プラス税と、まあちょっと大きめの消しゴムになります。じゃあちょっと見ていってみましょうか。でこちらが、サンドカラーになります。でよく見るとメイドインジャーマニーになっているので、まあ海外で作られた商品で日本語全く書いてない。消しゴムは全部確かそうやったと思うんですけれど、でこちらがサンドになります。でこちらがターコイズです。これもなかなか綺麗なカラーですよね。もうなかなかスリーブカラーといい、このボディのサンドイッチカラーっていうんですか、これもうなかなかいいんじゃないかなっていうふうに思います。こちらがターコイズです。からこちらワインレッド、まあダークモーブと書いてあったんですけど、ワインレッドですよね。でまあこれもサンドもね、イエローじゃないかなと思うんですけど、まあダークモーブ。でこちらもメイドインジャーマニー、日本語を一切書いてない商品で、まあボディがこのサンドイッチされた形状になっていると。でこちらがライトグレーになります。これなかなか綺麗なカラーですよね。でこちらの商品は、突然また某百貨店の丸善書店の中に入っている、丸善書店かに突然置いてあった商品で、まあ最初はねちょっと気になったんですけど、ターコイズだけ購入したんですけれど、その後すぐもう買えなくなってしまって、残り3色後から購入したっていう形になります。でこちら定価が150円プラス税と、まあこれ大きめの消しゴムなんでしょうがないんですけど、まあこれがアーチなんですけど、まあアーチよりもこの若干大きめサイズになっています。まあアーチショーがこんな感じですね。でこれね、ショーがあったらいいのになっては思うんですけれど、ショーがなくて、で僕もね実はあんまりショーがね入手できてなくて、マルスプラスチック自体このコンビの分と、それからこのステッドラの50周年記念、それからこれはスティックですね、マルスプラスチックのスティックとしかまあ持ってない商品で、でまあこれ、まあ、見てもらったら分かる通り、このプラスチック自体にはこのステッドラの刻印が記されているという形になります。まあ4色登場と言いながら、このすごく彩りのあるカラーですよね。ちょっとこの4色、まあグレーはちょっとどうかとも思うんですけれど、まあサンドイッチデザインと、まあそれに合わせたこのスリーブカラーっていうのがすごく特徴的で、でさらにこれ売ってたパッケージがまあこんな感じのパッケージで、まあ消しゴムの形の中に彫り込まれてあるみたいな感じの商品で、まあマルスプラスチック自体はすごくこう長期間保存に強く、まあ優れた磁消し、まあ消しカスが出ないっていうかね、ちょっとの量で消えるっていうのがまあ特徴で、まあすごく軽い力で消せるっていうのがなかなかいい消しゴムなんですけど、僕は実はねあんまり消し感があんまり好きではないんですよね。まあちょっとねもうボディも硬くて折れにくくて、まあめっちゃいい消しゴムなんですよ。折れにくい、減りにくい、まあ、うん、なってるんですけれど、でまあこの刻印といい、まあなんて言ったらいいのかな、持ってる分にはすごくいい商品なんですけど、実はまあこれだけ使ってあんまり実は使ってないというのと、まあこの大きさですよね。実際家で使う分にはこの大きさいいんですけど、ペンケースに入れるならやっぱどうしてもこの一サイズ下のやつがねあった方がいいかなっていうふうには思いますね。まあこれ僕普段アーチ愛用してるんですけれど、まあ
今回もで、しかもね、またこれがね、もうショップからなかなか姿を消してしまって、また高いショップでは何百円とかというので売ってる商品で、まあ高々150円の商品ですよ。これが1000円とかで売られたりするんで、まあその辺はちょっとどうかなとは思うんですけれど、まあ未だターコイズなくなってました。僕いている丸善書店ではもうターコイズもなくなってました。でそれ以外のカラーはまだ買えるとこもあるので、まあターコイズ売ってるとこもあるんですけどね、まあ気になる方はまたちょっとチェックしてみてください。これも限定カラーで7月発売ということなので、まあちょっと売り切れてる店もちょっと出てきているので、まあステッドラ好きとか、まあカラースリーブ好き、それからカラー消しゴム好きにはちょっとたまらん商品かもしれないので、特にねステッドラ、しかもこれもう日本語、これステッドラの消しゴムは多分ね日本では作ってないので、全部一応ドイツ語になるのかな、よくわかんないんですけど、一応どの商品にもメイドインジャーマニーというふうに入っているので、今回の商品もメイドインジャーマニーなので、まあその辺はなかなかいいんじゃないかなっていうふうには思います。まあ精度求める925シリーズなんかはメイドインジャパンになぜかなってるんですけれど、まあこれはドイツ製ということで、まあちょっとおすすめかな。まあこれね、でもね、磁消し自体、ちょっと消しゴム自体もこの硬さが好きな人はまあちょっとハマる感じの消しゴムなので、まあちょっと一遍このマルスプラスチック自体を一遍ちょっと試してみてほしいなっていうふうには思いますね。まあということで、本日の商品紹介はステッドラーの消しゴム、マルスプラスチックの限定カラー4色の紹介でした。また限定品に限らずいろんな商品紹介していきたいなと思っていますので、よろしかったらチャンネル登録お願いいたします。以上、ご視聴ありがとうございました。